ミアモーレの振り付けについて聞いてたんですね。あの、アキナさん、あなたあの、ミアモーレの振り付けってあなた腰がすごくこう動くじゃない？あれどうやってやってるかテレビの前の皆様にも教えてあげていただきたいんですけど。あの、特に決めてるわけじゃないんですね。決めてるわけじゃないんですけど、私流にやってるんですけど。ちょっと失礼します。はい、お願いします。ミアモーレの腰の回し方です。この腕から腕の中揺られて出た時に1、2、3、4、1、2、3、4、左、右、左、右揺ら…きますよ。揺られて、いかがですか？やってみてください。はい、今日は皆さん、秋田ちゃんをお届けしました。